皆さん、こんにちは。アスパラです。11時になったらアラームが鳴るので、11時まで集中して頑張りましょう。では、やっていきます。
お疲れ様でした。それでは、今日も最後まで一緒に頑張ってくださりありがとうございました。また次のスタディーウィズミーでお会いしましょう。